じめまして。これから自己紹介します。私はnguyễn đình dươngです。今年32歳です。ベトナムの福島県から来ました。趣味は釣りをすることです。私は実習生として6年間日本で働きました。2012年から2015年まで長崎県の大島で働きました。次は2016年から2019年まで山口県の愛心会社で働きました。職種は塗装です。現在として技能生規定度でベトナム生まれ会社としてもう一度日本に戻る希望しています。どうぞよろしくお願いします。